まず、モデルですね。カーボンラップのモデル、3モデルあります。教えてください。この3モデルがお店に入ってくるんですね、はいはい、限定モデル。お店に入りますよ。嬉しいです。ポケットロケット、はい、これはですね、コロヘアンディーノの持ち方も男前ですね。さすがです。コロヘアンディーノのモデルなんですけれども、はいはい、この、ね、絵の通りポケットにとどまりながらロケットのように飛び出すようにサーフィンできるボールですね。すごい、まあ、一句読んでますね、はい、社長。ポケットのあの俳句のようになってますね。さすがです。はいですね、これはポケットの波のねパワーゾーン、サーフィンを技をいろいろ繰り出すパワーゾーンをキープしながらそこから飛び出すように技ができるっていうモデルなんですけれども、よりロストの中ではすごくハイパフォーマンスのモデルで、ノーズのロッカーもあってテールのロッカーもあってアウトラインが細身のスーパーハイパフォーマンスボードです。はい、でそれよりも若干、フレンドリーになるモデルで、タジバローの、毎日乗るボードだったらどんなボードっていうことで、タジバローがツアーを離れて、サーフィンするために楽しむためにデザインされたものがこの、タジバローのベイビーバギー、うん、はいですね。少しあの見てもらうと分かるんですけれども、ちょっと映像の中でも分かりづらいかもしれないですけど、ノーズとテールの方に丸みがあって全体的にアウトラインが丸みのあるハイパフォーマンスボードです。なるほど、はい、極端に細いとか厳しいモデルではなくて、これ特にあのロッカーも緩やかなロッカーをしているので、テールのブロックも少し大きめなので、日本のビーチブレイクにとても合うデザインのボードです。はい、これは、今ロストの方でノストもほとんどあのベーシックなモデルとして認知されているモデルで、とてもあの幅広い、波に対応できるモデルなので、何かこうロストの方でハイパフォーマンスで、ベーシックなモデル乗りやすいモデルが乗りたいなっていう方はこのベイビーバギーおすすめです。乗りやすそうですもんね。そうですね、はい、これは特にあのショートボードサーフィングされたい方ですあれば、あの乗っていただけるモデルなんで、いいですね。僕みたいな40、50代には最高の板じゃないですか。そうですね、リップをまあバシバシやりたいなんていうね、やっぱりサーフィンはリップだ、ね、リッピングアクションだっていう方なんかにはいいですね。うん、はい、さすがです。であとこちらですね、さらにもっとフレンドリーに、これまた乗りやすそうですね。そうですね、こちらの方がこの3モデルの中に一番ですね、なんていうんですか、ボリュームがあって厚みのあるんで、フィッシュではないんだけれども、ボリュームのあるボードでサーフィンしたいっていう方に向いているモデルです。これまあ本当にアップスンダウン、できるぐらいのレベルの方から乗っていただける結構フレンドリーなカーボンラップなんで、ぜひ、何かこうカーボンラップで優しい板はないかなって探しされている方はこのボードがいいと思います。はい、でこのボードもともとロストの、 あのロケットっていうモデルから続いているモデルで、名作ですよね。名作ですよ、はい、ロケットっていうのはこのテールの形がロケットテールっていうぐらいもうあの認知されてるモデル。ロケットずっと乗り続けてる方多いですよ